者の保護と公共の安全と秩序の維持という警察の責務に照らし、北部訓練所周辺における抗議行動の状況等を踏まえ、抗議参加者の安全確保、主に工事車両との接触などによる事故の防止でございますが、安全確保、抗議参加者と工事関係者とのトラブル防止、剣道上の一般コースを含む安全の確保などの観点から、現場における混乱及び交通の危険の防止などのために必要な警備活動を行っております。また抗議行動の過程で違法行為に発展する場合には、各種法令に基づき警告、制止、検挙等所要の措置を講じていくこととしております。抗議行動につきましては、それが公共の安全と秩序を侵害しない限り、県警察が関与するものではございません。しかし北部訓練場周辺においては、連日工事関係車両の入域時を中心に、抗議参加者による、例えば、県道70号線上における低速走行、70号線上に、道幅いっぱいに車両を放置した上で、その車両の間に座り込んだり寝転んだりして道路を占拠し、車両の通行を妨害する行為、車両の前への飛び出し行為や立ちふさがり行為、寝そべり行為、車両の下への潜り込み行為、工事車両の荷台への飛び移り行為といった危険かつ違法な抗議行動が行われていることから、これらの行動を行っている方に対し、再三の警告を行った上で、違法状態を解消し、現場における混乱及び交通の危険を防止するなどのため、安全に最大限配慮した上で、必要最小限度の範囲において、安全な場所に移動させるなどの措置を講じております。またその際には、抗議参加者1名に対して複数の警察官で移動させるなど、慎重な対応を行っているところであります。次に、県内のマスコミの記者を移動させたことについてお答えいたします。ご質問の件につきましては、本年8月20日に行われたものと承知しております。この日は、午前9時頃からヘリパッド移設工事への抗議参加者およそ50名が、工事用車両による資機材搬入を妨害するため、東村高江にある高江橋の道路中央に車両3、4台を放置し、その隙間に座り込んで県道70号線を封鎖しておりました。県警察では、現場における混乱及び交通の危険の防止などのため、高江橋付近に警察のバスを使用して安全な区域を確保し、警告を行った上で、午前10時12分からその区域に抗議参加者を移動させ、10時42分に道路の通行を回復させました。これは現場における混乱及び交通の危険の防止などのため、関係法令にのっとり安全に最大限配慮した上で、必要最小限の範囲で安全な場所に移動させたものでございます。さらに具体的に説明をいたしますと、1人の記者につきましては、現場が入り乱れている中で、抗議参加者とともに車道の中央におり、記者の腕章もしておらず、一見して抗議参加者と見分けのつかない状況だったこともあり、抗議参加者であるとの認識で移動をさせております。その際、その記者は写真を撮らせてくださいと述べて移動を拒んでいたそうでありますが、記者だと名乗ることもなかったほか、その記者は記者腕章を腕にせず、胸の前にあるカメラにぶら下げているため、混乱した現場では、警察官が視認することは困難な状況になったものと承知しております。もう一人の記者につきましては、つきましても記者腕章をしておらず、かつ現場では、新聞社やテレビ局の記者以外にも、プレス、PRESS と書いた腕章をつけて撮影しているものが多数いる中で、明確な識別がなければ記者と認識することは困難な状況であったものと承知しております。つまり当日の状況からいたしまして、特定のものを狙い撃ちして行動を制限しているものではなく、また取材中の記者と認識した上でこれを規制することもございません。県警察では、報道各社に対し、現地で取材する際は危険防止等のため警察官の誘導に従うことと、記者の腕章を視認識別できるよう腕への装着を徹底することにつきまして、申し入れを行ったところであります。次に、過剰警備との批判があることについてお答えいたします。今回の警備につきましては、北部訓練場ヘリパッド移設工事への抗議行動の経緯や状況等を踏まえつつ、危険かつ違法な抗議行動が展開されていること、
国頭村の採石場から北部訓練場までおよそ40キロの行程であることから、安全に最大限配慮した対応を行うため、また住民生活に支障を及ぼさないようにするためには相当数の人員が必要であることなどから、警視庁など6都府県から特別派遣を受けて、所要の警備体制により法令にのっとり、安全に最大限配慮した形で適切な措置を講じているところであります。従いまして過剰警備とのご指摘は当たらないものと認識しております。次に、公安委員会が援助の要求を行った経緯について、お答えいたします。ご質問の件につきましては、本年7月12日に沖縄県公安委員会から関係都府県公安委員会に援助要求がなされる前の日の7月11日に、警察庁から、関係都府県宛に特別派遣に関する文書が発出されたことだと承知しているところであります。警察法60条第2項に、都道府県公安委員会が他の都道府県警察に対して援助の要求をしようとするときは、あらかじめ、括弧やむを得ない場合においては事後に括弧閉じ、必要な事項を警察庁に連絡しなければならないとされているところ、警察庁は沖縄県公安委員会からの連絡に基づき必要な調整を行ったものと承知しております。次に、警察車両で民間作業員を搬送したことについてお答えいたします。ご質問の件につきましては、本年の9月2日と5日に、ヘリパッド移設工事の民間作業員を警察車両により搬送したことであると承知しているところであります。9月2日につきましては午前9時半頃、北部訓練場の N1 地区の出入り口から北向けおよそ3キロの地点において、75線を国頭村側から進行してきた作業員車両及び警察車両に対し、抗議参加者が両側車線に車両十数台を道路いっぱいに放置し、その隙間に抗議参加者およそ20名が座り込むなど、危険かつ違法な抗議活動が行われ、現場警察官による再三の警告にも従わない状況にありました。そのような状況がおよそ2時間にわたり続いていたところ、作業員が同所から N1 地区出入り口まで徒歩で、移動することも検討をいたしました。作業員が実際に歩き出しまして、抗議参加者の脇を徒歩で通過した際にも、抗議参加者による立ちふさがりや罵声などの激しい妨害行為の状況があり、かつ N1 地区出入口までおよそ3キロメートルあったことから、交通事故に加え、事件やトラブルなども発生しかねない危険な状況にありました。そのため、警察法2条の警察の責務に照らし、現場における安全確保と事件やトラブルなどの防止のため、午前11時45分頃、やむを得ず警察車両に民間作業員20名を乗車させ搬送したものであります。9月5日につきましても同様の状況でございますが、8時40分頃から国頭村阿波の県道2号線において抗議参加者が作業員の車両と警察車両の前方で低速走行の妨害行為をおよそ3時間にわたり行った上で、9月2日と同様に N1 地区の北のおよそ3キロの地点で車両およそ10台を道幅いっぱいに放置し、そこに抗議参加者十数名が座り込むなどの状況が行われておりました。同様に作業員が歩き出したわけでございますが、抗議参加者の脇を徒歩で通過した際にも、抗議参加者による立ちふさがりや罵声などの激しい妨害行為の状況があったことから、現場における安全確保と事件やトラブルなどの防止のため、午前11時48分頃、民間作業員13名を搬送したものでございます。以上でございます。農林水産部長、島尻勝弘君。米軍関連事件事故と日米地位協定見直し